よろしくお願いします。伊勢物語前段動画講義。今日はその第39回目です。私は愛知教育大学の田口久幸と申します。タイトルは、やがて当事者として嘆き恨むことにというものです。取り上げますのは107から113段です。この伊勢物語前段動画講義は、全部で43回を予定しております。伊勢物語前段動画講義で検索してみてください。予定表が出てまいりますんでね、それをご覧になっていただければと思います。で、それね、ご覧になっていただくと、全体がですね、10のブロックに分けてあります。10のブロック。で、今やってるところは第9ブロックです。9番目ですね。前回から第9ブロックに入りまして、今回、そして次回、3回かけてね、第9ブロックを話していきたいと思います。第9ブロックというのは102から114段。102から114段ですね。はい。で、その中の、今回は107から113。107から113を話すというわけです。で、これはもう一つね、いつも言ってることなんですけど、予定表とかね、ブロック分けのことと並んでね、言ってることなんですけれども、私の伊勢物語の読み方というのは、つなぎ読みという読み方です。商談と商談を積極的につなぎ合わせて、深読みを仕掛けていく。いわば、攻めの読みなんですね。そういうことやってるわけです。で、そういうことやってるもんですから、とにかく、まあ、視聴してくださってる皆さんにもですね、商談と商談とのつながりというのを、念頭に置いてほしいんですよね。だから、今日話すのは107から113段なんですけれども、そこに入る前にね、第9ブロック、102から114段というね、ある程度広いつながりをざっと見渡します。その中で107から113段がどういう位置づけにあるかということをね、確認したいと思うんですね。で、もうちょっと言うと、正確に言うと、今のは第9ブロックの話なんですけれども、第8ブロックの終わりの方もね、ちょっと見てみたいなと思います。第8ブロックっていうのは、88から101段ですね。88から101段です。前々回がその第8ブロックの総集編になっています。まあ、88段から振り返ると大変なもんですから、第35回で取り上げました96、97、98。そして、第36回で取り上げました99、100、101というね、この辺を振り返って、見たいなと思うんですね。この辺から振り返って、まあ、第9ブロックに入っていこうというふうに思っています。はい。これは前回お見せしたね、全体のね、見取り図ですね。まあ、本当はね、こんだけ長いんですけれどもね、こうすると字小さくなっちゃいますからね、こうやって見ましょうね。はい、第8ブロック。第8ブロック、96、97、98、99、100、101。99が小さいのは、まあ、100の前置きぐらいにしか考えてないんでね。こんな風にちょっと小さくしました。で、96と100がストレスの蓄積。精神的な負担がね、ここで、蓄積される。そして、97、98、101で、それを八つ当たり的にね、発散すると。藤原氏に向けて、主人公にとってはね、恨みのあるね、藤原氏に向けて、発散するんだというふうに考えます。ただ、第9ブロックに入るにあたってね、もう入ってますけれども、大事なことをちょっと言っていきたいと思います。八つ当たり的に発散したとしても、そのストレスは発散しきれてないというふうに考えます。これね、緑の字ありますね、ストレス。まだこっちに持ち越してるんだ。ね。まだあって、こっちに持ち越してるんだということです。で、ほら、ここにもストレスってありますよね。前回の102から106段、ここでも、まあ、ストレスは蓄積された。そして、今回もね、傍観者的、当事者的、イコール、ストレス蓄積なんていうふうに書いてありますよね。はい。ここですね。傍観者的、当事者的、ストレス蓄積、ね。
ストレスは蓄積されます。そして、最後の114段ね。これも、97、98、101と同様に、八つ当たり的なストレス発散があるんですけれども、なんでこんなことしなきゃいけないかというと、やっぱり溜め込んでるからだというふうに考えます。97、98、101のところでは発散しきれていません。そしてそれは、前回取り上げたね、102、106のところでもストレスは蓄積される。そして今回でも蓄積される。それが、次回の114段に向かっていって、まあ、八つ当たり的なストレス発散になるという、そういうふうに考えます。で、ちょっとこう見てくださいね。もう一つ重要なことがあります。絶妙なバランス感覚が、97、98、101の頃にはあったんですね。絶妙なバランス感覚があり、大事に至らない。ね、絶妙なバランス感覚ね。まあ、八つ当たり的な発散をするんだけれども、大事には至っていません。ところがですね、これ見てください。114だ。ね。まあ、同じようなストレス発散なんだけれども、すれすぎていましてですね、絶妙なバランス感覚をなくしています。なもんだから、結果ね、帝、まあ、こっちは藤原氏じゃないんですけど、帝を怒らせてしまうというような、こういう結果になってしまいますね。やっぱりこう、ストレスがね、どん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 溜まっていくのと同時にですね、よりね、すれて哀れになっていく。こう、前回やりましたね。すれて哀れになっていく。ね。伊勢物語の後半部分はね、私、斜陽編なんてよく言ってますよね。斜陽編。本当に斜陽になっていくんですよ。それがもうどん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 ひどくなっていくっていうね。すれて哀れな、主人公像を、まあ、この辺で見ますね。100% はそうではないと思いますけれども、この辺ね、見ましたね。前回見ました。まあ今日詳しいことはね、申し上げません。前回を見ていただくとかね。それからもう、次回がね、総集編なんでね、そっちの方で見ていただければと思いますね。すべて哀れな主人公像があります。ね。で、すれすぎて絶妙なバランス感覚をなくすということなんですね。はい。まあ、こんな風な流れになっております。で、今回取り上げるところは107から113。でね、細かいことね、言いますと、どうなってるかと言いますとね、はい。107、108、109。というのは、傍観者的なんですね。それが、110、111、112、113となると、当事者的になる。ね。やがて当事者として悩むことにってのはこういうことなんですね。あ、悩むことにじゃありませんね。嘆き、恨むことにですね。はい。嘆き恨むことにというふうに、訂正しておきましょう。ね。嘆き恨むことに。よろしいでしょうか。ね。はい。で、まあ、107、108、109は傍観者的だったんだけれども、二巡目になってくるとね、それが、自分自身がね、のことになってくるんで、大変だよというね。それから、107、108、109、こう進むごとにね、悲惨さが増してるよということね。この辺も押さえておきたいポイントですね。まあ、こんなことがあって、ストレス溜まって、ストレス発散に至ると。ね。それから、前回のね、こう、すれて哀れな感じ。これが、まあ、ここにも入っているんだろう。だから、ね、第8ブロックの時にはあった、第8ブロックの時にはありました、この絶妙なバランス感覚、絶妙なバランス感覚ね、大事に至るのをこう回避できた、その絶妙なバランス感覚がなくなってしまうという、そういうまあ流れで、繋いで読んでいこうと思っています。では、107段から読んで訳して、注目ポイントを述べていきたいと思います。昔、アテナル男ありきり。昔、高貴な男がいましたと。まあ、高貴といっても、これはね、あれ昔男、主人公ね、
ここで後期になったら偉くなったなっていうふうには思わないでほしいな。社用編ですからね。まあ相対的なものでね、後期だというふうに言ってるだけだと思ってください。そういう高貴な男がいました。その男の元なりける人を、内気にありける藤原の俊之という人、呼ばいけり。その男のですね、元にいた女性、まあ女性がいるんですよ。で、その女にですね、求愛する人がいます。それは、内気だった藤原の俊之という人です。内気とはこういう字を書きます。どういう役職かと言いますと、内気とは、小直等を起草し、女医の事例を書き、宮中の記録を担当する。こういう人です。なもんだから、ね、文や書に優れたものが、選任されるんですよ。ね。そして実際、藤原俊之という人は、歌人書家としても知られています。ね。そういう藤原俊之という人が、求愛したと。ね。主人公の元にいる女性に対し、求愛したというわけですね。主人公のもとにいた女性に、内気だった藤原俊之。歌人書家としてね、有名な、藤原俊之が求愛したというわけですね。されど、まだ若ければ、文もおさおさしからず。しかしですね、まだ若ければ、誰が若いかというと、その女ですよ。求愛された女というのは、まだ若いもんですから、ふみ、手紙もですね、ちゃんと書けないんです。で、言葉も言い知らず、言わんや歌は読まざりければ、とありますね。言葉も言い知らず、ね、言葉の使い方も知らない。この女がね、そうなんですよね。手紙もちゃんと書けない、言葉の使い方も知らない。言わんや、まして、歌は読まなかった。ね。まあ、こんだけでもね、その、言い寄ってきた男の人と、手紙の交換したりね、歌をやり取りしたりするのは気が引けるんですけれども、それにもましてね、相手は藤原の俊之ですからね、歌人書家として知られる、内気であるね、藤原の俊之ですから、それに対するこの女っていうのはね、まあ、これは気軽に返事はできませんよね。自分が返事をするわけではない。そんな状況ではない。ね、歌は読まざりければ。まして、歌を読まなかったので、で、どうするかというと、かの主なる人、ね、例の主人である人が、まあ、主人公ですね、案を書きて、書かせてやりきり、ね、下書きを書いて、それを女に書かせてですね、俊之に送ったんですよ。ね、まあ、こうでもするほかないですよね。手紙の下書きを書いて、それを女に書かせて、送ったんですね。俊之に送った。で、相手のですね、男はどうしたか、俊之はどうしたかというと、目で惑いにけり、ね、ひどく感心してしまいました。ね、さて、男の嫁、そこで、この男っていうのはね、相手の俊之のことですね。相手の俊之がこんな歌を読みましたと。まず、俊之が、こんな歌ですね。この歌ですね。はい。つれづれの眺めに勝る涙川、袖のみひじて会うよしもなし。つれづれの眺めに勝る涙川、袖のみひじて会うよしもなし。所在なく物思いに沈みながらぼんやり外を眺めているのでね。この、冒点が打ってて、開学校のとこね、開学校とかですね。眺めているので、眺め、ね、眺め、ですね。で、増水した川みたいに涙が川となって流れます。眺めで増水した川みたいに涙が川となって流れます。まあ、この時代の歌はね、涙の表現オーバーですからね、まあそういうパターンなんですね。それで袖が濡れるばかりで、それで袖が濡れるばかりで、あなたに会う手立てもありません。あなたに会う手立てもありません。なんて、こんな風にね、俊之が読みました。
だ、まあ、さすがに歌人として知られるだけのことはあるな。はい。で、こんな歌を、まあ、主人公じゃない、藤原の敏之がね、女に読んでやるわけですよね。まあ、さすがな歌ですよ。で、返し、例の男、女に代わりて、とありますね。その返しの歌をですね、例の男、主人公がですね、女に代わって、こう読んだわけです。はい。あさみこそ、袖はひつらめ、涙が。みさえ流ると、きかば頼まん。あさみこそ、袖はひつらめ、涙が。みさえ流ると、きかば頼まん。ね、こんな歌です。あなた様の言う涙川が浅いからこそ袖が濡れるんでしょうよ。あなた様の言う涙川が浅いからこそ袖が濡れるんでしょうよ。そんな程度ではなく、身まで流れると聞いたならお頼みすることにいたしましょう。そんな程度ではなく、身まで流れると聞いたならお頼みすることにいたしましょう。ね。さすがな切り返しですよね。やっぱり、ね、これ主人公の歌だということに、なればね、なるほどなっていうわけなんですけど。まあ、敏之はそんなことは知らずにですね。そんなことは知らずに、これは、敏之は、まあ、女がね、返してくれたというふうに、思うわけですよね。まあ、ね、歌を読む、若くてね、まだ歌読まない、ね、詳しくない人にしては、これは上出来ですよね。もうそれもそのはずね。だって、本当は主人公がね、読んでるんだから。まあ、うまくて当然ですよね。で、その後なんですが、ちょっと重要なとこですよ。ここなんです。歌の後、こんな風にあります。と言えりければ、男、糸、糸をめでて、ここですね。今まで巻きて、ふばこに入れてあり、となん言うなり。と言えりければ、男、糸、糸をめでて、今まで巻きて、ふばこに入れてあり、となん言うなり。ね。と読んだところ、まあ、女が読んだということになっておりますが、まあ実際ね、主人公が読んだわけですが、と読んだところ、相手の男、敏之はとっても感心して、今もその手紙を不箱にね、入れて大事にしているということだというふうになります。この歌の後の言葉ね、こんな風になっています。でですね、これについてね、新潮日本古典修正は、微笑ましいというふうに読んでいます。だから、講談社学術文庫、これは、軽みのある楽しさ。というふうに読んでるんですね。まあ、微笑ましい、軽みのある楽しさ。こういう読み方ももちろんできるんだけれども、私はそうは読まないんですね。ここではそうは読まない。第6回の14段、それから第35回の98段、ね、14段や98段のね、末尾の、ね、歌の後の言葉と同じように、小馬鹿にしているというふうに読みたいと思います。小馬鹿にしているというふうにね、私は読みたいと思います。まあ、この辺の主人公はね、良くないからね、性格悪いですからね、まあ、相手を小馬鹿にしてるね、そんな風に読んだ方がいいんじゃないですかね。まあ、ストレス発散と言えなくも、ないんだけれども。まあ、ただ、今回はね、こういうね、流れの中で、見ますんでね。
こういう流れの中で、こういうふうに相手をからかってたのが当事者になっちゃったっていうね、こういう流れで見ますんで、まあ、ストレス発散という点は、ちょっとね、置いておきましょうかね。うん。という、ストレス発散ではあるでしょうね。うん、すいません。ストレス発散ではあるでしょう。うん。まあ、そんな風に読みます。ね。その方が、今読んできた私の読みのつながりからしてね、いいかなと思います。ね。で、これはまあ、今読んだところが、第一段落です。第一段落ですね。で、第二段落の最後にも、歌の後にね、このね、今読んだのは第一段落ですね。一末尾の歌の後だけでなく、二末尾の歌の後も、そう読むね。まあ同じようにあるんですよ。後で出てきますけれどもね。やっぱり小馬鹿にしているというふうに読んでみたいなと思いますね。と読んだところ、敏行はとても感心して、今もその手紙を文箱に入れて、大事に、ね、しているということだね。馬鹿だな、みたいなね。この反応を馬鹿にしているというふうに読んでみましょう。ね。新潮日本語典集ですよね。皮肉、というふうにね、読んじゃいけないんだというふうに、言ってますけどもね。私はこう皮肉で取りたいな。小馬鹿にしてるっていうふうにな。すれてるんですよね。そんなふうに読んでみたいね。まあ、とにかくここで大事なことはね、まあ、ストレス発散ということも、さることながら、まあ、相手をからかってるね。自分がもう右往左往するんじゃなくてね。なんか、こう、振り回されてる敏行見てね、傍観者的に、バカだな、みたいな。そんな風にしている。それが、二巡目になってくると、こう、自分にね、110から113のね、二巡目になってくると、自分に降りかかってくるというね。そういう流れで読んでみたいですね。はい。じゃあ、第二段落いきますね。男、踏み起こせたり。相手の男がですね、敏行がですね、踏み起こせたり、手紙をよこしましたと。得て後のことなりけ。女を得て後のね、ことだったと。ね。で、こんな内容ですよ。雨の降りぬべきに難、身わずらいはべる。身幸いあらば、この雨は降らじ。雨の降りぬべきに難、身わずらいはべる。身幸いあらば、この雨は降らじ。あなたのところにね、会いに行きたいんだけど、雨が降ってきそう。なんで、雨が降ってきそうなんで、空を見てね、困惑していますと。空を見て困惑しております。我が身に、幸運があるなら、我が身に幸運があるなら、この雨は降らないでしょう、なんていうね、そういうことを言うわけです。まあ、女を得て後になるとね、なんか、なんか雨降りそうだから行くの、どうかなーなんていう風になっちゃうのかな。と、言えりければ、と読んだところ、例の男、女に言い換わりて読みてやらすね。そういう風に敏行読んできたわけですよね。まあ、得て後のことですからね。こんな風に、雨だなー、っていう風にね。なってるところ。そこにですね、例のとこ、ね、主人公ですよ、これね。が、またね、大作するわけですよね。女に代わりて、読みてやらすね。女に代わって、歌をね、読み送らせるんですね。はい。こんな歌です。数々に思い思わず問いがたみ。身を知る雨は降りぞまされ。数々に思い思わず問いがたみ。身を知る雨は降りぞまされ。あなた様が、私を思ってくれてるのかくれてないのか、
あれこれお尋ねしがたいので、あなた様が私を思ってくれてるのか、くれてないのか、あれこれお尋ねしがたいので、自分の境遇を悟り、一人泣いています。自分の境遇を悟り、一人泣いています。その雨、その涙の雨はますます激しく降ってきていますよ。その涙の雨はますます激しく降ってきていますよっていうね。はい。この身を知る雨ってのはね、難解なんですよね。説分かれてるんですけれども、まあ、とにかくね、歌を題作した主人公が、相手の男、すなわち、敏行ですね。敏行の誠意を試している。敏行の誠意を試しているっていう点が重要です。ね。私は泣いています。ね、素直に、ね。途中期が雨が降ってきそうだなっていうんで、困惑しているんですね。それを、そういう、まあね、尋ねてきて、くれない。ね。そんなもんで、どうしようか迷っているような、途中期に対してね、私は泣いていますよ。で、そういう風に、歌を読んだ後、ね、歌の後にまた、こんな言葉が出てまいります。と読みてやれりければ、と読んでやったところ、美濃も傘も取り合えで、人戸に濡れて惑い気にけり。周期はですね、美濃も傘も取る暇なく、美濃も傘も取る暇なく、びっしょり濡れてね、人戸に濡れて、惑い気にけり、ね、慌ててやってきたのでしたと。そんな、終わり方です。で、ここもね、なんていうのかな、さっきのね、一段落のお祭りのね、と言えりければ、男、いといとをめでて、今まで巻きて、不箱に入れて、あり、と何言うなると同じようにね、小馬鹿にしているというふうに、取ります。ね。こんなふうに歌をね、主人公が女の代わりに、題作したら、女の代わりにね、作って、こう、敏行の元にね、その歌届くわけです。そしたら、敏行はもう慌てて、こうやってくるね。もう振り回されてますよね。まあ、面白いですね。このナイキというのがね、こういう、分野書に優れた人であるだけにね、こんな風に振り回されてるのは面白いですよね。それをやってる主人公っていうのは、やっぱりこう、歌の才能ももちろんあるわけで、だし、それから、このホテルって遊んでる、なんか嫌なやつっていうね、そう、微笑ましいじゃなくて、ここは嫌なやつ。ね。そんな風に読みましょう。そして、ここでね、大事なことは何かと言いますと、大事なことは何かと言いますと、これ見てくださいね。敏行の本気をからかう。敏行の本気をからかう、ね。で、その本気という点が重要で、ね、20面になる110、111では、主人公が本気で、になってるっていうね。傍観者的、当事者的っていうのはね。こういうことを言うわけですね。続いて108段ですね。昔女、人の心を恨みて、昔女がですね、人の心を恨んで、この人というのはね、女が読んでるわけですから、まあ女の相手ということで男でしょうね。男の心を恨んで。この心というのはね、歌の内容から薄情な心。浮気な心ということがね、わかります。女がですね、いまして、男の浮気な心、薄情な心を恨んで、で、歌読むんですよ。風吹けば、とわに波こす岩なれや。我が衣での乾くときなき。風吹けば、とわに波こす岩なれや。我が衣での乾くときなき。風が吹くと常に波が越えていく岩なんでしょうか。風が吹くと常に波が越えていく岩なんでしょうか。私の袖は濡れたまま乾く時がありません。私の袖は濡れたまま乾く時がありません。かっこして涙で濡れております。涙で濡れておりますというね。そういう訳にしましたね。まあ、泣いてるよと。いうふうに、女が、読むわけですよ。恨んでいるよと。
というわけですね。で、その次ですが、と、常のことぐさに言いけるを聞きおいける男と続きます。と、常のことぐさに言いけるを聞きおいける男。というふうに、女がですね、日常の口癖のように言っていたのを聞いて、自分のことと思い込んだ男。すなわち、これ主人公ですね。主人公が、こんな歌を読んだというふうにあって、で、男の歌が来るわけなんですけれども、ここのところでね、聞きおいける男っていうところが重要ですね。聞きおいける男。これね、伊勢物語全表尺っていう、すごく分厚い注釈書があるんですけど、それはね、こんな風に明言してるんですよね。聞きおいけるっていうところね。聞きおうとは、聞いて自分のことと思い込むことであると。うん、で、女が他の男の人の心を恨みて、読んだ歌の内容を自分のことと思い込んだというふうにね、解釈していまして、こんなふうに言ってます。女がこの男にこの歌を送ったのではないのに、自分のこととして聞いたのである。女がこの男にこの歌を送ったのではないのに、自分のこととして聞いたのであるというふうにね、全表釈は、明言しておりまして、私もこの説をね、ここでは、今回はね、取ろうと思います。つまりね、女がね、人の心を恨みてというふうにありますけれども、人っていうのは、これは、主人公じゃなかったんですよ。実はね。実は主人公じゃなかった。実は主人公ではない他の男のことです。ね。他の男のことなんだけれども、それを主人公は、自分のことと思い込んだというふうに言い取りたいと思います。今やってるのは、当事者的かどうかっていうことね。やってます。で、女は本当は、主人公のことを恨んで歌読んだわけじゃないよというふうにしておくとね、その当事者性というのかな、それも薄れますよね。実は違ってたっていうね。とにかく、当事者的じゃないということはね、ここでは読みたいんで、今はね、読みたいんで、ここね、昔女、人の心を恨みてのね、人というのは、実は主人公ではない他の男というふうに解釈いたします。聞き追いける男というのは、自分のこととね、勝手に思い込んで、実は、そうじゃないんだけど、本当は他の男のことを読んだんだけど、自分のことと思い込んだ男が、こんな歌を読んだというわけです。そしてね、ここも読んだってあるんだけど、変化なのかな？返しの歌なのかな？ということなんです。ここね、独り言っていうふうに全表釈ね、書いてるんですけれども、私もね、これ独り言にしといた方がいいなと思うんですね。今の読みではね。なんでかっていうと、ここでね、歌返しちゃって、こう、贈答すると、まあ、交渉するか、ということですね。やりとりがあるということですよね。そういうことがないね、没交渉的な、独り言というふうにした方が、なんていうのかな、当事者性というかな、この恋のね、場に、から主人公はね、引いて、一歩も二歩も引いて、傍観しているっていう感じが出るんでね。実際のところ、これは女が、主人公のことを恨んでいるわけではない。そして、男はね、その、女の、ね、口癖を聞いて、口癖のように言ってることを聞いて、で、歌を読むんだけれども、これも女に、送ったわけじゃない。独り言なんだというふうにした方がいいんじゃないかなと思います。で、その歌なんですが、酔いごとに川津のあまた泣く谷は、水こそ増され、雨は降らねと。酔いごとに川津のあまた泣く谷は、水こそ増され、雨は降らねどというものです。毎夜たくさんのカエルが泣くたでは、毎夜たくさんのカエルが泣くたでは、カエルたち、これは、多情なあなたに振り回される男たちというふうにね、考えます。
カエルたち、過去、多情なあなたに振り回される男たちが泣くものだから。雨は降らずとも、彼らの涙で水量が増すんだよ。ね、そういったね、男たちが、ね、カエル、すなわち男たちが泣くものだから、雨は降らずとも、彼らの涙で水かさが増すんだよ、というわけですね。で、ここのね、多情なあなたに振り回される男たちの中に主人公自身は含まないというふうに読みます。あなたは俺のことを恨んでるみたいなことを読んでたけど、いやいや、あなただってさ、いろんな、男を通わせてて、そいつら泣かしてるじゃないの、っていうね。うん、まあ、他人事のようにね、言ってるわけですよね、うん。自分が泣いてるわけじゃないっていうことね。で、カッコして、袖が濡れたままなんて言ってるけど、袖が濡れたままなんて言ってるけど、そんな他のようなあなたなら、濡れたままで当然だろうさ。袖が濡れたままなんて言ってるけど、そんな他のようなあなたなら、ね、こういうね、そこでカエルがいっぱい泣いてる。その涙で、濡れたままで当然だろうさ。濡れたままで当然だろうさっていう。これをね、一人ごとで言ったっていうふうに考えた方が、いいんじゃないかな。まあ、関係性がね、こう、弱くなるっていうのかな、うん。で、この歌はですね、本当に難しい歌です。前段のね、三首目同様ですね、非常に難解です。説がね、いろいろあってね、本当に難しいです。まあ、今回はね、今言ったような、役にしました。で、さっきも言ったように、実はね、主人公は真の当事者ではありません。女が、言ってたのはね、他の男のことを実は言ってた、ね。こういうふうにやるとね、当事者か否かっていうことがね、という点ではね、まあ、傍観者的ということに繋がっていくんでね、こういうふうに、今回は読みました。で、歌の内容もですね、自分以外の男たちと女の関係を他人事のように読んでいて、傍観者的ね。しかもそれをね、変化と読まずに独り言と読めばね、さらに傍観者的なんじゃないかな、というふうに思いますね。そんなこと言ってるけどさ、僕ここだよ、なんてね。別に聞こえるように言ったわけではありませんね。歌を返したわけではありません。独り言でボソッと言ったっていうね。うん、まあ、関係というか、交渉はね、密ではありませんよ。ダイレクトではありません。こんな風な、まあ、ね、傍観者的な風に考えておこうと思います。でね、敏行の本気をからかったのが前段でしたよね。これはまあ、自分がね、なんていうかな、恋の道でね、本気になってたわけじゃないですよね。うん、それを見てた。ね、からかって、面白がってたね、うん。で、でもね、本気っていうのがありますよね。でも世の中本気だけじゃうまくいきません。男たちを振り回す多情な女。ね、本気じゃ通用しない男たちを振り回す多情な女というものが、世の中には存在します。それに皮肉を述べたという風なのが108段だと考えますね。まあ、恋の段階としてはね、こっち本気がある。でも、本気だけじゃうまくいかない相手ってもんがいるよっていうことですね。で、それに対して、こうね、嘆く、実際に嘆いちゃうっていうのが112段ですよね。本気の主人公が女のあだ心を嘆くっていうのが112段ですね。それから、敏行の本気をからかっていたんですけども、まあ、主人公が本気になっちゃうのが110、111なんですね。本気。ね。それから、多情な女に対してどうかっていうことですね。まあ、この場合は女のあだ心って書いてますね。それを嘆いていますね。はい。かわいそうな男がいるじゃないの。ね。あんたはそいつら泣かせてんじゃないのって言ってるけど、もう112段では実際自分がね、嘆いてる立場になるんだってね。うん。傍観者的、当事者的というふうにね、して、1段、1にときました。で、次にね、3つ目に言い参りますね。はい。これが109段ですね。昔男、友達の人を、失えるが元にやりきる。
昔男がですね、友達の人を失い、これは愛する妻を失った友達ということですね。昔男主人公が愛する妻を失った友達のもとに読んでやりましたと。これ死別ですね。友達が、ね、妻と死別したというわけです。そういう状況で、友達に歌を読んでやったということですね。花よりも人こそ仇になりにけ。いずれを先に恋とか見し。花よりも人こそ仇になりにけ。いずれを先に恋とか見し。こんな歌です。訳ですね。花期の短い桜よりも人の方が虚しくなってしまいましたね。花期の短い桜よりも人の方が虚しくなってしまいましたね。あなたはどちらを先に失って恋し慕うことになろうと見ていましたか。あなたはどちらを先に失って恋し慕うことになろうと思っていましたかというね。そういう歌だというふうに、まあ、思ってくださいね。この歌はですね、まあ、友達に読んでやったわけですから、人ごとと言ってしまうと冷たすぎるようになりますが、しかしまあ、自分のことではないですよね。自分のことではない、自分が女と別れたわけではないということが重要です。まあここで大事なことはですね、男と女の間には死別という辛いことだってありますよということですね。まあ死別というふうに限定しなくても、女とね永遠に別れてしまうということがあるんだよということを押さえておきたいですね。今のところを見ますと、こんな風になりますね。本気をからかってました。自分が本気ではありません。で、男たちを振り回す女というものが、多情な女というものがいるんだよということが、ここでわかりますね。本気だけでは通用しませんね。これ本気な男がいます。ね。次はね、主人公本気になっちゃうね。で、男たちを振り回す多情な女。本気だけでは通用しない、そういう女ってもんがいるよ、本気の主人公が今度は嘆くことになりますね。で次いきますね、妻を失ったともに歌を送る、ね、うん歌を送るで、女にされた主人公が女を恨む、まあ、これは死別ではないんですけどね、まあ、永遠に別れるという点では女にされたというふうに考えますね。こんな風に段階をね追ってますよね。ではですね、二巡目の当事者的になるね、商談を読んでいきたいと思います。110段ですね。昔男、密かに通う女ありけり。昔男がいて、彼には密かに通う女がいましたと。男というのが主人公ですね。それがもとより、今宵夢に何見えたまいつると言えりければ男。ね、その女のもとよりですね、今宵あなた様が夢にお見えになりましたと、言ってきたので、男がこんな歌を読んだわけです。思いあまり出でにし玉のあるならん。玉っていうのはね、魂。まあ、漢字で書くと魂という字を書く。ね、当てますね。出でにし玉のあるならん。ね、よぶかく見えば玉結びせよ。よぶかく見えば玉結びせよというね、歌です。で、この歌をですね、解釈する、まあ、訳を言う前に、ちょっと説明しておきたいんですが、この商談はね、こんな俗信に基づいています。俗信ね。相手を強く思うと、魂が抜け出し、相手の夢に見える。相手を強く思うと、魂が抜け出し、相手の夢に見えるっていうね、そういう属性に基づいてるってことね。知っておいてください。ね。で、訳言いますね。あなたを思うあまり、我が身から抜け出した魂があるんでしょう。
あなたを思うあまり、我が身から抜け出した魂があるんでしょう。もし、夜深い頃に再度見えたなら、玉結びのおまじないをして、あなたのところに留めておいてください。玉結びのおまじない。まあ、つまり、ね、魂をつなぎ止めるね、おまじないですね。をして、あなたのところに留めておいてくださいというね。そういう歌を読んだってわけですよね。まあ、大事なことは、主人公が本気になってるってことですよね。一巡目はね、本気になってた、その、年行き、藤原の年行きを、まあ、からかっていたんだけれどもね、今度はなんか自分が本気になってますね。うん、まあ本当に、魂がね、抜け出したかどうかということは、まあ、これは、俗心ですからね。ここはまあ問題ではなくて、とにかく、自分もね、その魂が抜け出すぐらい、まあ、思ってるというふうにね、本気になってるというふうに、ここは読んでおきましょう。ここはね、読んでおきましょう。で、111段。これもやっぱり俗心つながりですね。そして、まあ、俗心につながってるってことよりも、もっと大事なのは、本気ということが、共通してる。110段と共通してるってことですね。主人公が本気になってるってことを読めるってことはね。当事者的であるということがね、大事です。昔男、やんごとなき女のもとに、亡くなりに蹴るをとぶらうようにて言いやり蹴る。昔、男がいましてですね、その男が、やんごとなき女、高貴な女のもとに、亡くなりに蹴るをとぶらうようにてってどういうことかというと、そのね、高貴な女のところにですね、ところでですね、女に関係のある人が死んだんでしょうね。で、その亡くなった人は死んだ人を弔うふりをして、なんかせこいですね。言いやりけね、歌を読んでやったとね。まあ、今度はね、恋の当事者ですよ。ね、年行きをまあからかってたね、107段とは違いますね。こんな歌ですね。まず、自分から歌を読んでいきます。いにしえはありもやしけん、今ぞ知る。まだ見ぬ人をこうるものとは。いにしえはありもやしけん、今ぞ知る。まだ見ぬ人をこうるものとは。ですね、昔は霊があったんでしょうかね。昔は霊があったんでしょうかね。私は今初めて知りましたよ。まだ会ってもいない人を恋したうなんてことがある、あるんだと。というね、こういう歌ですね。まあ、思い慕っているよということをね、言ってるわけです。で、それに対して女が返します。下紐の、下紐、この字ですね。下紐、生き物の下紐です。の、印とするも解けなくに、語るがごとは恋ずぞあるべき。下紐の印とするも解けなくに、語るがごとは恋ずぞあるべき。下紐が解けるのは、慕われている証拠と言いますが、ね、これは俗心ですね、俗心。今でもくしゃみすると、誰か噂してるっていうようなね、そんな、のがありますよね。下紐が解けるのは、慕われている証拠と言いますが、その下紐も解けませんから、おっしゃるほどには思っておいでではないようですね。っていうね。まあ、女切り返すわけですね。私の下紐ほどけてませんよ。あなたは私のこと思ってないんでしょっていうね。それに対してね、男こういうふうに返すんです。また返し。恋人はさらにも言わず、下紐の解けんを人はそれと知らない。恋しいなんてもう決して言いますまい。下紐は今にきっと
解けますよ。下紐は、今にきっと解けますよ、ね。あなたの下紐、ね、解けますよって言うんです。それであなたは、私が本当に思っていることを知ってください。ね。それであなたは本当に、それであなたは私が本当にね、思っていることを知ってくださいっていうんですね。そういう歌ですね。まあ、本気になっていることはわかりますよね。うん、大事なことは、男が本気になってるね。110段では、まあ、我が身からね、魂が抜け出したなんて、ことなのかなっていうふうに、ね。それぐらい思ってるということを、まあ、歌でね、言ってるわけですね。それから、111段ね。な、相手がね、下紐解けないから私のこと思ってないんでしょうなんて言ってくると、うん、いやいや、その下紐は今にきっと解けますよね。私は本当にあなたのことを思ってるっていう。そういう歌ですね。恋の当事者になってる。両方ともね。両段とも恋の当事者になってるということは大事ですね。うん、まあ、ここでは、とにかく本気になってるというふうにね、読みましょう。ね。本気になってる。第二つなぎ読み、第三つなぎ読みではね、どうするかわかりませんけれども、とにかくまあ、今やってるところはね、107、108、109という一巡目が傍観者的。それに対して、110、111、112、113という二巡目が当事者的というのを読んでいますからね。まず、107段、年行きの本気をからかった107段に対し、110、111では、自分がね、本気になっちゃってるっていう。で、そういうふうに、傍観者的から当事者的というふうなね、そういう流れを読んでみましょう。では112段に行きます。昔男年頃に言いちぎりける女のことざまになりにければね。昔男がですね、年頃に言いちぎりける女ね、年頃に愛の約束をした女がですね、ことざまっていうのは、異なる様、つまり、約束を破ってね、他の男になびいたということです。約束を破ってね、他の男に、なびいたので、で、こんな歌を読むんですね。妻の天の塩役けぶり風を痛み。思わぬ方に、たなびきに蹴り。妻の天の塩役けぶり風を痛み。思わぬ方に、たなびきに蹴り。ね。そんな歌です。妻の裏のですね、漁民が塩を焼く煙は、風が激しいので、妻の裏の漁民が塩焼く煙は風が激しいので、思いがけない方、つまりこれ、他の男ということですね。思いがけない方、ね、他の男に、なびいてしまったことです。ね、他の男になびいてしまったことですっていうね、そういう、まあ、歌なんですよね。まあ、女のね、心が、こうね、約束したにもかかわらずね、年頃に、約束したにもね、かかわらず、こんな風になっちゃったんでね、嘆いてんですよね。まあ、そんな風にね、この112段では、まあ、愛の約束をね、心を込めてするわけですから、こう本気なんですよ。そして本気をこう、本気がね、通用しなかったってことですね。ことざまになっちゃったわけですからね。その約束を破ったわけですよね、女がね。うん、あだ心ね、浮気な心というふうにね、さっき私言いましたけどね。女の本気の主人公が女のあだ心を嘆く、本気の主人公があだ心を嘆くっていうのがね、
来ます。ね。さっきの108段、ね、1巡目の、第2段階になる、ね、本気が通用しない、段階、ね、男たちを振り回す多情な女っていうのがいるもんだよっていうね、そういうのが108段でしたが、それに対応する112段は、本気の主人公がね、女のわた心を、嘆いてるわけですよね。うん、さっきはね、多情な女に振り回される男たちがいるもんだね、なんてね。そんな風に傍観者的だったんだけれども、今度は、自分がね、あだ心、女のあだ心に対してね、嘆いてるね。な、ああ、風になってくる。当事者的になってくるということを押さえておきましょう。ではね、今回の最後、113段に参りました。昔男をやもめにていて、昔男、やもめにていて、ね。昔男はですね、主人公はですね、やもめというのはですね、これは妻と別れる状況ですね。一人暮らしの状況ですね。妻と別れて、やもめ暮らしで、こう読んだというわけです。これね、死別ではなくてね、性別というふうに考えましょうね。で、まあ、歌、ね、この歌ですね。はい。長からの命のほどに忘るるは、いかに短き心なるらん。長からの命のほどに忘るるは、いかに短き心なるらん。長くもない一生の間に私を忘れるなんて。あなたの心はどんなに短いんでしょう。恨みますよ。長くもない一生の間に私を忘れるなんて、あなたの心はどんなに短いんでしょうというね。恨みますよって、相手を恨んでるっていうような、そんな風に取りましたね。このミーの回、この回はですね、相手の女に去られた、性別した男の思いというふうに解するものですね。別解としましてですね、ここに書いてありますね。別解としまして、いつの間にか、相手、つまり死別した、女を忘れてる自分への自重。いつの間にか相手、つまり死別した女をですね、忘れてる自分がいるわけですよね。で、それへの自重、ね。自分への、うん、まあ、自重をね、という回もありますが、ここではね、こっちの方で、撮っておきますね。はい。まあ、こっちの方がね、何かといいかなと、今やってる繋ぎ方には合ってるんじゃないかなと思います。で、このね、米印の二つ目のところ見てくださいね。男の思いとは、ね、恨んでる、呆れてる、哀れんでる、ね、嘆いてる、なんていうのがありますね。まあ、私、恨んでるっていうふうにやりましたけど、恨んでるってしてる注釈書は、そうだな、前週がそうですね、日本語天文前週が恨んでるっていう立場ですね。まあ、いろいろありますけれども、ここは恨み説を取ります。ね。恨み説を取り、恨んで呪う第35回の、35回にですね、96段っていうのがありました。第35回の96段同様のすさんだ主人公像を読もうと思います。第35回の96段ね、同様のすさんだ主人公像を読みたいと思いますね。恨んで呪う。ね、96段と同じ。まあ、斜陽編ですからね。まあ、そういうふうに、恨むというね。うん、まあ、呆れてるとかね、嘆いてるよりも、恨んでるっていう方がね、すさんでる感じしますもんね。はい。そんな風に、撮ってみたいと思います。はい。これ見てくださいね。今日やったところですね。最初、傍観者的でした。そして、当事者的になってね。まあ、より悲惨な段階になってきますね。まあ、ただ本気になっただけで。で、ここは、まあ、あだ心を嘆いておりますが、去られちゃってね、永遠の別れの方がね、これ辛いですよね。これはもちろん、ここにね、対応してますね。
まあ、妻に、こっちはまあ死別ですけれども、死なれてしまって、まあ永遠に別れた後も、に対して歌を送っていましたけれどもね、今度は自分がね、その、女に去られてしまう。まあおそらく永遠の別れなんでしょうね。そういう、状況に自分がなる、ね。我が身のこととなるわけですね。傍観者的から当事者的になるっていうね。うん、で、まあ、ここね、恨んでる、ね、すさんでるね、というふうにした方が、まあ、ここにはぴったりするでしょう。ね、嘆いてるだけというよりは恨んでる、ね、呆れてるとかね。うん、まあ、そんなものよりも恨んでるっていうのがいいと思います。ね、哀れんでるとかね、そんなもんよりは、ああ、恨んでるととってね。で、これね。まあ、ここも嘆いてて。で、ここで恨んでるっていうふうに、こういうふうになって、で、ストレスが溜まっていくっていうね。やっぱり、ここを嘆いてるんだったら、ここも嘆きじゃなくって、ここよりもね、さらに、こう、なんか、すさんな感じにしたいんでね。ここ恨むの方がいいんじゃないかなと思います。ストレスが溜まりました。で、次の、114段で、八つ当たり的ストレス発散。114段、次回ですね。がありますんでね。また次回もご覧ください。ありがとうございました。